最強エロスの名にかけて絶対負けは許さない。2004年セーフコレクションコンテスト出身 AV 女優板垣あずさ、お聞きください。ちなみにこのダイナマイトエクスタシーというスポーツ、はい、ご存知でしたか？はい、あ、知ってましたか、はい、今回ねチャンプあの隣にいますが、はい、チャンプ小木はですね未だかつて、AV 界からはですよ、はい、半田笹、はい、そして長澤つぐみ、この二人を破ってきてますから、はい、相当チャンプとして強いんですが、強いチャンプなんですが、はい、どうですか意気込みの方は。はい、あの先輩たちのも聞いたんですけど、うん、絶対負けないです。まあ、といったその先輩たちの2人も全然まあ敵じゃないんですよね。多分聞いて分かったと思うんですけども。それだからそこをやっぱ先輩たちにもやっぱ上だってやっぱ自負はしてるんですか、やっぱ自分は。あ、負けたくないっていう。なるほどね、はい、やっぱり男を気持ちよく生かすことに関してはもう自信があると。はい、そんなの上も下もないだろうと。そんなことに上も下もないと。上も下もあるんですよ。るあるからこれやってるんですよ。でもなんかちょっとイメージで言うと、あのやっぱ元セイコレの、まあ候補者としてこうやってやってきたわけですから、はい、セイコレというとやっぱりこの純粋な清純なイメージがありますが、はい、そういった女性にこんな戦い大丈夫なんでしょうか。はい、あのちゃんと勇気を持ってきたんで大丈夫です。勇気を勇気出して持って、はい、勇気を持ってきたんですね、はい、なるほど。なんかいろいろ情報入ってますね。何ですか。芸能人になると、うん、母親に次ぎ新潟から単身東京へと。そして新宿で道に迷っていたところをスカートマンに発見され、うん、グラビアの道へ進んだと。はい、うん、はい、道に迷ってたんですか。そうですね、あの、うん、方向音痴なんですけど。なるほど、はい、方向音痴なのに、うん、こうあの好奇心旺盛なんですよ、うん、だからこうついついこうやりたいなと思ったことすぐ行動に移しちゃう。なるほど、はい、ほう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 で、はい、それで、はい、道に迷ってたんですけど、まあ、スカウトされました。スカウトされて、はい、それでも即決でやってみようかなと。そう、まあ、そうですね、でも。はい、まず新宿に何をしに行かれたんですか。そう、いきなり新宿に、うん。なんかあの、新宿だったら、いるかな、うん、何がいるか。何がだよ。誰かを探してたんですか。なんか、いいことあるかなと思って。そのまさか、ナンパ待ちとかそういう手がなくて。違います。どういうことで、あの、なんか、あの、何を目的に、あの、発見があるかなと思って。発見。はい。新人発見は。はい。自分探しみたいな感じで。ああ、なんで。それを歩き回ってたんだから。はい。ああ、それ新宿ではスケベなことは考えてたんですか。その時は全く、はい、グラビアっていうか、あの、普通に芸能人になりたいなって思ったんで、うん、まあ、そこまでそんな、ナンパとかは全く考えてなかったんですけど。うん、で一切スケベなことは考えてなかったと。はい、そしてですね、情報、はい、AV での解禁。うん、はい、何を解禁したかと。はい、集団ぶっかけの方を解禁するんですね。解禁したんですか、はい、それ解禁したんですね。してます、はい。してます。これも結構、あれですか、早めから解禁したんですか、集団ぶっかけの方は。そうですね、多分早い。でも戸惑いとかなかったんですか、その集団ぶっかけに関しては。あの全然この AV の仕事 の、うん、あの全然知識が全くなくて、うん、だからあの普通だと思ってた。あ、それがね、集団ぶっかけがね。AV の知識がなくて普通だと思ってたってことはですよ、プライベートで集団ぶっかけが当たり前だったってことになっちゃうんですよ。あ、それはないんですけど、うん、あの AV ってやっぱりなんかちょっと普通の特殊だから、はい、ちょっと普通のエッチとかよりも特殊とかもやっぱりあるじゃないですか。なるほど、過激だったりあるから、はいはい、まあ普通あ、みんなやってるんだろうなと思って。なるほど、それでもう解禁ぐらいですね。あと解禁済みのやつ、はい、これ解禁しましたね。はい、思い切りましたね。これはどうして、なんかそれももうそろそろ大丈夫なんで。そろそろとかってある、時期とかあるんですね。なんか季節みたいな。なんかもう、あ、もう大丈夫なんだなと思って。なるほど、大丈夫。もうしても平気なのかと思って。もうそのまま行ってもね、はい、季節があるんですね。なるほど。そういう歌出せばいいじゃないですか、季節。確かに良さそうですね。うん、なるほど、はい、これですね、はい、先週告知したところ、はい、ちゃんと板垣さんにメールの方来てます。おお、はい、ラジオネームずんどこベロンチョ、うん、選手の皆さんこんばんは。こんばんは。これは想像、いや妄想ですが、はい、ものすごく可愛くいやらしい板垣あずささんが
優勝だと思います、うんうん、ありがとうございます、うん、まあこれスポーツですよ皆さん、まあね、うん、エロは関係ないですからね、ですよ、うん、これはスポーツですから、はい、うん、さあ、うん、今日あのじゃあもう声の方とか、はい、体調も万全ということで、はい、ノーブラで、はい、パンツの方は、まあ履いてます。履いてます。一応履いてます。一応ね。はい。うん、でも準備の方いつでもよろしいってことですか？はい、大丈夫です。お、なるほど。それではじゃあ、そろそろ行きますか。はい。それでは、板垣さんの意気込みを聞かせてもらいます。男役は私、もちろん矢作の方がやらさせていただきますので、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ちなみに僕のことはどうですか？タイプですか？あ、まあ、癒し系の方が好きなんで割とできるだけ癒し系の感じが好きなんで全然大丈夫ですね。あ、全然いかせる。全然大丈夫って言われた方がいいです。お願いしたいぐらいです。お願いしたいぐらい。あ、すいません、ちょっと言い直していただいて。使っていただいてね。言葉遣いが下手だ。いやいや、いいんですよ、もうその辺もね。さあ、それでは、板垣さんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それでは、合図の方よろしくお願いします。レディーエクスタシー。これちょっとやばいわ、もうやばいやばいやばい、ちょっとやばいわもうこれ。ちょっとやばいよ俺。やばい、もうちょっと行きそうだよ俺。はあ、やばい。やばい。やばいやばい。やばいやばい。いいの？もう行っちゃうよだって俺。もう行っちゃう行っちゃう。もうやばいよ俺、行っちゃうよ。行っちゃう行っちゃう。行っちゃうよ。行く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 。いやー、なかなか、さすがですね。この可愛い感じ。結構この受け身な感じですね。ね、あんまりこう、はい、今の下でしたよね、はい。上に乗ってないですよね。完全下。もう見えますよ。下ですよ、完全。なんかね、はい、すごいね、はい、正統派。正統派でしたね、確かに、ね、うん。なんかプライベートっぽかった。うん、はい、よく言われます、ね。はい、なんかエブジョイさんっぽくないってよく言われる。なんかね、そうだよね。プライベートで。うん、あんまりプライベートというか、なんて言うんだろう、はい、その、あんまデフォルメしないというか。そうそうそうなんですよね。リアルなとこ、うん、だから、芝居がリアルというか。あ、キムタク派だね。もう素でやってるような、ね。その、素の芝居？そうそうそう。逆になんか、お芝居でやっちゃうとなんか、変なになっちゃうんですよね。裏返しちゃったりとか。あ、声を出しすぎたりすると。なるほど。なかなかこの正統派っていうのもね、うんはいはいはい、久々だったと思いますよ、うんこういうその何、彼女的な、はいはい、わかります。ちょっとこれはなかなかだったんじゃないですか。よかった、よかった。そうですかね。どうでした、チャンピオンを今の聞いて。いやいや、声の質、まあそのトーン、まあ全て良かったと思うんですが、うん、そうですね、その抑揚みたいなのが全然ないんですよね、その、その喘ぎに対しての抑揚。あそうね、まああの、トーンとかもちろん良かった、あれ男を興奮させるものでもあるんですが、やっぱその男が行くときにですね、うん、やっぱその盛り上がりに関して女性の方がちょっと欲求がない分、男としてはこれずっと同じトーンだなと、うん。演技なんじゃないかってちょっと思っちゃうんです、そういう。自然派を見せた演技。逆にってこと？逆にですよ。なるほど。で、やっぱその男性が行くときに、やっぱ一緒にこう、一緒に登り詰めていくっていう感覚がちょっと足んなかったかなってちょっと思ったんですよね、そこは。確かに言われてみれば、なんか、俺一人よがりだった感じ。そうなんですよ、そうなんですよ。俺だけ言っちゃったみたいな。そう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 。感じがしたね。相手はずっと同じトーンだったでしょ、その気持ちよさに対して。一緒に行った感はなかった、ね、ないんですよ、そこなんですよ。だからそこはちょっとやっぱ、男を盛り上げるためには、もっぱ最終的にはもっと一緒に行けるような、はい、そして抑揚。はい。ね。盛り上がるときは盛り上がる、下がるときは下がるって言ったんですよ、ね。絶対こっちの方がいいと思うんですけど。いやいや、いやいや、その女性っていうのはね、行く前までに波が、まあ、すごいあるんですよね。で、行くのにやっぱね、男と違って、うん、男って10秒間ぐらい気持ちよくて行けるんですよ。女性はもっと前、1分ぐらい前から下手したら行けるわけ、気持ちいいんですよね。あそっからもう、あ、行きそう行きそうって言ってから1分ぐらいかかるわけですよ。その間の1分をどんどん盛り上がっていかないと。あれは男性に対して失礼ですよ、それは。本当ですか。でも、なんかもう気持ちよかったら、うん、その気持ちいい時のトーンでずっととどめてたいです。まあ、それは女性、それはあなたの自分勝手なんですよ。やっぱ相手に対してもやっぱ。喧嘩やめてもらっていいですか。
あの、喧嘩はちょっと、じゃちょっと、ね、喧嘩あれなんで、あの、うん、もう一回じゃいいですか、はい、いや、だからそこを踏まえて、うん、もう一回やってみてほしい、はい、俺は。すいません、じゃあ。うん、じゃあもっと思いを伝えます。そうですよ、最後盛り上がっていってください。はい、はい、はい。じゃあ。あー、やばい。あー、もうやばいかも。ねえ、もうやばいかもしんない。もう、あー、もうやばい。ケンちゃん、こっちもちょうだい。ケンちゃん、こっちもちょうだい。もうやばい。ケンちゃん、